おはようございます。遅くなりましておはようございます。今日は、7月23日土曜日です。ちょっといろんなことがありまして、予定が変わりまくりまして、ちょっと後で引いてから言おうかなと思うんですけど、なんかバッタバタなんですよ本当に。ということで、なんかちょっとまず引かせていただきたいと思いますけど、で後でね、ちょっとSNS とかに行って、でそのおかげでオンラインでちょっとなんかやろうかなみたいな感じもあるんですけど、じゃあちょっと本日の行きたいと思います。なんかすっごい暑いね、暑い、もうすでに真夏日な感じですけれど、じゃあよろしくお願いします。Thank you.
ありがとうございました。おはようございますって感じで、そのあれの方いらっしゃらないと。実は、明日私、広島でコンサートなんですよね。なんですけど、私濃厚接触者になってしまって、家族じゃないんですけど、コロナのね、それで、何日あでもなんか同じ車に結構割とな長めに乗ってたりとか、なんかいろいろなんかあれあるらしくて、その友達、まあ詳しくあれですけど、でなんかすごい迷って、迷っちゃいけないんでしょうけど、でもちょっとでもなんかすごい感染力らしく、ちょっといろんな説があるから、判断が難しい、どのように対応っていうか、私のね身の振り方っていうか、それでそのでもその前、それが起こる前もいろいろと、まあいろんな忙しいことがあって、本当は今日から行って一泊して、それで一泊して引いてもう一泊して朝帰るっていう予定だったんですけど、ちょっとそれがちょっと無理っぽくて。でもう明日の朝始発の新幹線で行くっていうことで、もちろん切符も取って、で行く用意もしてたんですけど、その結構そのなんていうのかな、アットホームな空間で、で私喋るやつだし、それで。そこでね、もしなんか、ま、っていうか、まあ、まあ基本いけない行けないので、でもどんどんこう指針が変わるから、で今でそのね、そういうふうに陽性になったっていう子がからそう言われて、その何日そこのその人のお医者さんっていうか、その判断したっていうか、お医者さんですよが、なんかやっぱりその濃厚の人は何日までって言ったかな、んかまあその発症から7日って言ったかな、なんかでもやっぱり全然丸かぶってて、その不要不急、なんかちょっとしたね、なんかやむを得ないやつはいいけど、なんかこうみんなを集めてコンサートやって、それでなんかそこでまたなんかってなったら、やっぱりどうなのかなっていうのもあって、それで相談して、でなんか結局なんか延期っていうか、延期に昨日の夜遅くですね、そういう風にしたんですよね。だからでなんか今朝、昨日私昨日あんまりニュースとか見てないから、今朝父が新聞撮ってるから新聞見たら、5日に短縮になってるんですよ、濃厚のね。だけどまあでもやっぱり入っちゃってるから、でも今更もう全部、そしたらそれでね、本当に申し訳ないと思って、でもまあね、誰が悪いってわけでもないし、でそこの本当にみんなが協力してくださってて、あとは行って引くだけだったんですよね。それでその会場の方とか、それこそホテルの方とかもすごい素敵な方でとか、なんかその後お食事するところとかまでも、なんか関係者となんかちょっとこう知り合いとみたいな、もう全部なんかあれしてたんだけど、まあ逆にその工程が全部それぞれちょっと割とまあ密っていうか、まあいいんだけど、でいろんなね考え方がの方がいるけど、でもまあそれでまあしょうがないから、ああと思ったけど、意を決してその彼女にまず相談して、
で、やっぱりそれ知っちゃったら、わからないんだったらあれだけど、それでじゃあもう一回で、その最初は日にちを変えて、でその日にちに変更しますってやろうかって言ったんだけど、それを相談するには時間がなさすぎて、それでじゃあもう払い戻ししかないってことで、払い戻しを前提に、その多分全員連絡取れるからって言って、昨日の夜に全員に連絡してくださって、私知らない方ばっかりだからね、それで知らないっていうか知ってる方もいるけど、連絡先がわからない方がいっぱいだから、それで連絡取ってくださって、それでそしたらなんとっていうか、そのしばらくして全員多分、まあ当日も会場一応万が一ね、来ちゃった人のこともあるから会場行ってますけど、なんか全員の、まあ、連絡取れて、それで全員がなんかこのチケットそのまま持っといて、で次回の行きますからって言って、払い戻ししないで、ですごい快く、なんか誰一人なんかの異常にいい人すぎて、ああもう本当申し訳ないって感じだったんですけど、それで明日はなんかなくなったんですっていう報告だけど、それをなんかまだちょっと昨日の夜間に合わなかったんで、今日SNS ってもしかして行っちゃおうっていう人もいるかもしれないから、これからね言わなきゃっていう感じなんですよね。それでそれでなんですけど、ふとそれでそれしか思ってなかったんだけど、バタバタで、でさっき今朝ふと、そのやることはやるんですけど、また多分秋とかになんですけど、じゃあ明日の2時からなんですよね、2時スタートなんですけど、全部はやんないと思うけど、なんかオンラインでなんかお詫びって感じで、またその来る方がインスタに見れるか分かんないですけど、まあ録画できたらそれ、まあ別に来る方の、なんかよく分かんないけど、明日やるしかないのかなと思ったりして、多分明日の2時からちょっとクリスタルビューティー的な夏になんか涼しい感じのオンラインでやろうかなと今ふと思って、でなんとかそれ、そうでもしないと、なんかそうでもしないとっていうか、まあそれも一つかな、ちょっとお詫びばっかりしてるような感じがしますけど、そんな感じになってますっていうご報告でしたので、まあねしょうがないし、まあきっとそういう流れなので、なんか仕切り直せってことなんだろうなと思って、まあでもこれ強行しちゃうのはやっぱりちょっといろいろ、もうあれですし、なんかやっぱりちょっとこう流れがっていうのは、やっぱりそのそこ執着しない方がいいんだろうなって、ちょっと結構執着っていうか、何が何でもこううまくなんとかと思ったんですけど、多分なんとなく昨日断ち切ったんで、なんとなくな私が全部かぶってっていうか、何もかぶってないけど、私の責任ってことで一回流れを断ち切って、でなんか仕切り直すっていうことになりましたね、という報告でしたね。
なんかね、やっぱりなんかちょっと読めないですよね。なんですけど、多分意味がな、このね、一連のここまで来る流れっていうか、これを企画して、で、ここまで、こうや、なんか曲を決めてとかいう流れは意味がなかったとは全く思わなくて、っていうか、私は収穫はやっぱりすごいあって、これに向けてこれを用意したりとか、なんかっていうことで、これなかったら、生まれない動きがいっぱいあって、で、なんか何か出会ったことを、その今度弾くやつに、で試すとか、そういう場として使っていくと、なんかやっぱり私はすごい、大したことではないけれど、私的に収穫っていうかは、そんな感じなんですよね。だから、ただね、申し訳ないっていうのはありますけど、なんか、不思議っていうか、そっち、まあ、ゴールは本番がゴールなのかもしれないけれど、まあ、しょうがないんですけど、中止になったのは良かったなとは言えないけど、これはやっぱり、一つの、なんか必要な、流れではあるような気がしてて、なんか、これ終わらせなければ、なので、まあ、これで、まあ、あるなんかはあって、ここで、まあ、得たものとかもあって、まあ、得たらいけないのかもしれないけど、捨てたものもあるかもしれないけど、で、またそれで、そこを足場で次っていうふうにやっていって、で、まあ、これはこれで、これのリベンジコンサートはまたいつかやるので、まあ、その時に、よかったねっていう感じになればいいんだと思うんですけど、そんな感じですね。なんかものすごい、なんか、いろいろと、動きますねっていうか、目まぐるしいですね、日々がね、という感じですけれど、そんなところですね。だからちょっとまだ今さっき思いついたから、ちょっと決めてないけど、まあ、またそれを、まあ、インスタライブもたまに録画できないからあれですけど、録画できたら、まあ、別に参加者の方に送らなくてもいいんですけど、まあ、ちょっとね、だから全部は弾かないかもしれないけど、ちょっとなんかはやろうかな、1時間ぐらいやろうかなと思ったりしてますね。そんな、今日この頃というか、昨日今日ですね、本当に。でも本当、一昨日ぐらいから、一昨日、やっぱり当日行くっていうのにしたのが一昨日で、それ別件で、で、そしたらまた、みたいなね、ことでしたけど。まあ、でも、なんとなく、計り知れないので、こちらには、人間には。なので、なんとなく、まあ、これによって何かが回避されたのかも、コロナ云々じゃなくて、もう何かの、ちょっとした、絶対なんかの方向転換というか、何か、切り替わってはいるので、それはそれで、
まあ、全てはね、そのなんていうのかしら、良き目的じゃないけど、なるようになるので、そういう感じなんだろうなと思っていますけどね。なのでちょっと後始末っていうか、いろいろとやんなきゃっていう感じの朝なんですよね、という感じです。なので、まあしょうがない、しょうがないんですよね。なんか、うん、まあでもあれもそうだけど、録音失敗もそうだけど、録音失敗も、うん、まだちょっとちゃんとやれてないからわかんないですけど、やっぱりあれはなんか、あれで終わらせないために、いろんななんか、なんていうのかな、損害があったとしても、やっぱりちゃんとけじめでちゃんとこう取りなさいって感じの、なんていうか、そのために誰かが誰かが悪いんじゃなくて、誰かが役を買って出てくれて、まあ、失敗って言ったらあれだけど、そのうまく取れなかったっていう現実にしてくれたおかげで、もう一回なんかっていう感じがやっぱしてくるんですよね、しばらく経つと。うん、やっぱりだから、そのタペストリーじゃないけど、役割を担った誰かがそれを神の使いじゃないけどとして、なんか何かが起き、例えばトラブルが起きたとかなった時には、それは全体として必要なトラブルで、それによって何かが変わるためのこう転換点になったりとかいうこともあって、それでだから、そのそうすると本当に誰一人何一つ責められないなって感じ、っていうか、むしろ感謝なんだろうなっていう感じにもなってきますので、これも多分何かが多分やんない方がよかったんだと、わかんないですけどね、それもなんか言い訳っぽいですけど、じゃないかなということにしました。もう結論出したしね。そうなんです。またで、その今日だんだんその濃厚接触者の期間を狭めますとかって新聞見たら、いけたとか思ったけど、まさか今からまたやりますっていうわけにも、っていうか、ちょっと やっぱりそれでもダメなんですけど、期間的にね、とかですけど、もうなんかもう開き直ってっていう感じの朝ですね、ということでしたね。なんかちょっと面白くない話なんですけど、なんかそうですね。なので明日多分やるかなと思いますね。それもまたちょっとさらっと発表、ピアノ遊ぼうではなくて、まあピアノ遊ぼう番外編でもいいですけど、まあね、そんな感じでございますね。なんか涼しげな曲を、なんかおなじみの曲ばっかりですけどっていう感じでやるかなと思ってますけどね。そんなところですね。あれやれるかな、リバーフローズインユーをね、その主催の由美子さんのためにじゃないけど、リクエストでとかってね、思ってたのもあるんですよね。なんかそれとかねと思ったりしてますけど、まあね、いろんなことがありますねみたいな。まあ今年はまだまだいろいろこういう綱渡りが、それと一個、そのね、一個やっぱり会が流れ、また延期になったのもありますね、他の会で。ネパールの旅行じゃなくて、ネパール関連の、なんかその記念のね、
民族衣装を着て弾くってやつもうちょっとやっぱりちょっとこの状況だとって言って、なので本当にこうでまたちょっと日にちがね変わるし、なかなかね予定が難しいですねという感じですね、ということでした。なんかここでまた違う話っていうのはなんかありますとか言ってもないよね。なんかね別にそんなになんか悪い感じはしない、申し訳ない感じはしますけど、っていうところですね。まあ世の中割り切れるもんじゃないので、そのね、それこそなんか先手先手っていう考えでいくとどうなんだろう、これはどういうことなんだろうって思うけど、そのね、だからそのなんていうのかな、利権の権とか理論を言ってるのは簡単だけど実生活に当てはめるのがね、流れに委ねていくとまた違う方法が見えてきますねって書いてくださってます、志保さんが。そうですね、その流れに逆ら抵抗するのはやっぱり多分いいことないんですよね。で私だけがこう抵抗をして、みんなのためにとか思ってると大間違いで、みんなにも全然良くないってことってあり得るから、まあね、その違和感ですよね。そのやっぱりいろいろななんか違和感なんだと思う。何の違和感だか分かんないけど、分からないけれど、例えばなんかとりあえず一回これ止めるべきっていうなんかがあって、でもそれだけでその感じだけで止められるほどのあれではない、全然そういうなんか確信も何もない時に、こういうこう外からなんていうのかな、ちゃんとその止めるツールみたいのが来てくれるのかもしれないし、わからないですけど、何がいいのかわからないですけどね。こういうのって選ばなかった未来はわからないから、ね、避けられた災いは回避した災いはなかったことだから、でも逆にその逆もあるんですよね。だからちょっと何ともねわかんないですけど、まあそうですね、だからその流れに委ねるみたいなのと、あと抵抗は絶対違うけど、流脈っていうのか、その流れの空いてるところっていうけど、そのなんていうの、間髪縫ってこうそこを抜けるっていうのもあると思うんですけど、抵抗ではないんですよね、それは。むしろない、抵抗がない道だから、まあ流れっていうか、その抵抗がないっていうか、まあ時空がないか、まあその辺ですけど、まあね、なんかちょっとね分かんないですけど、とにかくなんかこうガチャガチャってなってる美じゃないやつはなんか間違ってるんだと思うんですけどね。まあちょっとこれももうちょっとまたああそうだったんだなとか思うかもしれないし、ね、だからなんていうのかな、そういうその流れを変えるって大変ですよね。シェイクスピアの悲劇じゃないけど、その雪だるま式にある方向に物事が動き始まっちゃってると、ちょっとそれって止められないっていう時っていっぱいある、あったし、そこで
だからやっぱそうするとそれが運命だとしたら、運命を超えるっていうのはそれをその流れから出るってことだったりですよね。まあ、止めるっていうか、それがなんか 0. 点何秒前っていう話、音を先に聞くとか、そのまだ鳴ってない、まだ起きていないところにいるっていうか、そういうことなのかなと思ったりしますけど、まあちょっとそれとこれと関連つけてるのも、そんなことはやってないですけどね、昆布の件は。だけどもうあって思っちゃったんで、そういうふうにしましたね。ということですね。なのでまあちょっとまだちょっと結論出したどうするかまだ決めてませんが、そんな感じでちょっとまあね、オンラインは別に濃厚接触者でも別にやれるので、まあいいですよね、本当に とか思ったりしてますけど、では終わりたいと思います。今日は7月23日、ああもうって感じですけどね、新幹線乗ってたかもしれないとか思いますけど、土曜日ですよね。はい、じゃあ今日が素敵な一日でありますように。ではまた明日の朝に。ありがとうございました。失礼します。ちょっとつまんない話でしたけど、失礼します。ありがとうございました。あ、ベルが鳴った。